身長がだいぶ揃ってていいですね、これ。やっぱりこう、ね、高低の差が激しいと大変ですが。これをまあ励みという形としてまた何もできていない芸道を一つでも前に進めるように残りの人生まあ歯をくしばって全身全霊で精進していくまた新たな機会をいただきました。本日は本当にありがとうございました。私本当に考えてみると賞とほとんどいただいたことがないので、賞をいただくのってのはこういうことかなと今しみじみと思っておりまして、振り返ると NHK で賞をいただいたぐらいですかね、本当にないんですよ、ですからよくこう漏れてるのを探していただけたなと思ってありがたいなと思っております。それでまあここでいただけるというのも大変に嬉しく思いますのも、私は大体こう目覚めたというか芝居をやろうと思ったのが浅草のロックのあたりで、うちはお墓が浅草にありまして、うちの祖母が墓参りと称して劇場通いをしている、その後について見ていつかはあの上に上がってみたいもんだと思ったのがきっかけでした。ですからこういう場所でこのような大賞をいただけることは本当に心から嬉しく思います。ありがとうございます。